はい、まーさんです。今日は3月18日です。今日はまたカナダとアメリカの国境が封鎖されるという状態が起きましたね。やはりこのコロナウイルスの感染をなるべく最初にとどめようということで、カナダ、アメリカ、必死になってます。今日もちょっとスーパーマーケット行ってみたんですけど、この前ちょっと写真を載せた、Facebook に載せたんですけど、その時は野菜とか果実、フルーツですねが全然なくてガラガラの状態だったんですけど、今日行ってみたら、フルーツとか野菜は割と埋まってました。ただ他のスーパーへ行ったらちょっとやっぱりガラガラの状態でしたね。でもまだガラガラの品物もあります。もちろん紙のもの、ペーパータオルとかトイレットペーパー、これは不足してるようですね。全然新しいものが入ってきてないような感じでした。まあ今カナダ、まあトロントですけどはこんな状態です。まあちょっとじゃあ今朝撮った映像をお見せします。これはシェパードセンターという、割と最近完成した、駅のところにある大きなセンターなんですけど、そこのフードコートへ行ってちょっと撮ってきました。どんな状態か、まあ見てください。ちょうどお昼前に行ったんですけど、普通だったらお昼時で混む時間なんですけど、全然混んでいませんでした。シェパードヤングです。これからちょっと中に入ってみます。フードコートの様子を見てみようと思います。やっぱりフードコートは閉まってますね。全部椅子が上げられてます。まあ店は開いてるみたいですけど、まあピックアップは大丈夫なので、多分ピックアップだけはやってるんだと思います。ここはやってましたね。ということですね。じゃあ今日はこれでおしまいにします。また、今のカナダ、トロントの状況をお伝えします。じゃあまた。